これ何これまあ、何やってんだいあいつは。ちょいとお前さんなんだい。静かにしろ。何を言ってんだね。お前さんなんだい。なんだいとなんだい。なんだいとなんだいとなんだい。なんだいとなんだいとなんだいとなんだい。なんだいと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 なんだい。なんだっけ忘れちゃってるよこの人。お前さん何何言ったっておめえ見りゃわかんだろ。見りゃわかんだろったって町内のお調子者かい。違うよお前。俺はこのうち入った泥棒だ。おめえさっき旦那から金もらってやがったろ。それを黙ってここへ出しゃそれでよし。出さねえ時は二尺八寸だんびらものてめえの腹へズブリズブリとおみめえもさ。よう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 音羽屋。音羽屋なんだ音羽屋ってのは。何を言ってんだお前さん。泥棒ってのか。嘘だよそんなわけはないよ。だって二尺八寸だんびらものったって何にもさしちゃいないじゃないかさ。今日は忘れてきた。だらしがないのこの人。本当に泥棒なの。嘘だよ。わかったねえ。お前さん売れない芸人だろねえ。そうだよ売れない話し家かなんかなんだよ。うちの旦那に頼まれたんじゃないのかい。あの女ち心物おじしないから脅かしてやってくれかなんか言われたんだよ。で私がキャーって言ったとこでもって、いや実は姉さんこれこういうわけなんですよ。わけを話したとこでもってカッポロでも驚ってんだろ本当にざまみやがれこのカッポロ泥棒。カッポロ泥棒。そんなんじゃねえんだよ。俺は正真正銘本物の泥棒だ。バカだなこの人。野中の一軒家じゃないんだよ。そんな大きな声を出して世間様に知れたらどうすんだよ。そうかそうか俺は泥棒だ。今頃声を潜めてるよこの人。お前さん本当に泥棒なの。本当に。そう。あらまあ嬉しいじゃないかさ。なんだ嬉しいってな。おめえ本気にしてねえな。俺本当だぞ。本当の泥棒だぞ。怖えんだぞ。分かってるよそんなことは。そうかい。いや実はねお前さんは泥棒と見込んでちょいと頼みたいことがあるんだけど聞いてくれる。なんか変なうち入ってきちゃったなお前。いや俺泥棒に頼み事いいじゃないかさ。いや実はねさっきの旦那とはねもうすぐ手が切れるんだよ。さっきもらったお金ってのもね手切れ金なの。それでまあ独り身になってやれ嬉しいやと思うんだけどもさ、この年だろ。いつまでも一人前に、一番太鼓というのを叩くんでございますけれども、本日も先ほど小僧さんが叩いておりましたが、お客さんがたくさん来るようにどんどん来るようにという意味を込めまして太鼓の方をどんどんどんと来いと叩くようになっておりましてね、これから叩きますけれども皆さんぜひ目を閉じていただきまして、どんどんどんと来いと聞こえるかどうかを確かめていただいて、一番太鼓を味わっていただきたいと思います。じゃあ近藤さん一番太鼓お願いいたします。はい、ありがとうございます。一番太鼓でございました。どんと来いと聞こえたでしょうか。はじめに木の部分を叩きましてね、カラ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 ってやりましたけれども、あれはまだお客さんが誰も入っていませんよ、空ですよっていう意味を込めまして、カラッカラッカラッカラと。で、お客様がどんどん来るようにどんどんどんと来い。そして最後にバチを入るという字。人じゃございませんよ。お客さんがたくさん入りますようにという意味を込めまして入るという字をいたしましたけれども、
粉なんだっけな。故障の子だよ。ああ、そうだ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 、故障の子だ、故障の子だ。どこで売ってんの？角の乾物屋ですとる。あ、そうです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 。角の乾物屋で。どのぐらい買ってくれいいかね。10銭もありゃいいっつってんだろうにさ。あ、10銭でいいの？あ、そう。へえ。誰が行くの？おめえのことだからおめえが行ってこいっつってんだろうにさ。あ、俺のことだもんな。そうだよね。いつ行ってこうかな。今行ってこいっつってんだろう。あ、そうだ、今行ってくれ。じゃあ行ってくれよとに。粉なんだっけな。この野郎。端からはそっと引っ張ってくるの野郎。覚えろよ。ダメなんだよ、ダメなんだよ。俺ね、医者に言われてんだよ。あんたは少し望遠鏡の毛がありますって。なんだその望遠鏡って。それ健忘症と違うよ。それなんだよ。忘れちゃうかなと思ってよ。本当に忘れちゃうんだよ。なんかさ、思い出す方法ってねえかな。しょうがねえな。じゃあなんだおめえな。指に糸でも巻いていけ。ああ、ダメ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 。ダメなんだよ。こないだやったんだよ。で、なんで糸巻いたんだか忘れちゃったんだよ。おめえ見分つけられるおめえは。じゃあなんだろ本当に。ほら、おめえが酔っ払うとよ、よく人の前でみんなの、昔あったのどきからくんの真似って知ってるだろ。あれは大丈夫なんだよ。あれね、寝てても出てんだからね。こういうやつだろ、こういうやつだろ。あ、それお寺さんはこまごめんの吉祥にすれかった。そうそうそう。お前のやってのはなんだよ。八百屋お七ののぞきからくりだろな。八百屋お七と言ったらば相手の男で故障の喫茶でもって故障を思い出したのにさ。それなら大丈夫だよ。大丈夫だよ。で、どこで売ってんの？角の乾物屋だっつってんだろ。10銭もあらいいの。おめえのことだからおめえが行ってこいっての。今すぐ行ってこいっての。兄も人がいいんだね。こっちがわざと聞いてんの分かんねえのかな。ばっかんだって怒ってや。どこで売ってんの？角の乾物屋だ。どれぐらい買ってくれよって。10銭前でいいんだ。誰が行くのって。おめえのことだからおめえが行ってこい。いつ行ってくれよ。今行ってこい。粉なんだっけっつったら、今言ったら本当に失敗たかれちゃうほら。弱っちゃったほらな。どうじゃあいらっしゃいませ。何差し上げますか？あれくんないかな。あれくんないかな。ほらほらどこで売ってんのって。角の乾物屋っつうのさ。10銭。わかんない。わかんないですよそんな。何ですか何ですかって。何だろって。ほら誰が行くのって。おめえのことだろおめえが行ってこいってのさ。10銭。わかんない。落ち着いてそうはいかねえんだよ。そうはいかねえんだよ。ここにあんだよ。ここまで来てんだよ。ここまで出てんだよ。なんだよほら、ここ膨れてるだろ。ここに詰まっちゃってんだよ。俺が口開くからお前覗いてる。わからん。落ち着けば大丈夫ですから。思い出せますから。落ち着いてそうはいかねえそうはいかねえんで、ここにあんだよ。これをねこうやって揉めばねこうやって出てくるからね、口の中で飲んじゃった。ダメだ。本当に忘れちゃった。そこにあるすまねえけど防火してくんねえかな。防火にしたの？そうじゃねえんだよ。